繁栄軍師純也の人生好転ラジオ、ここが私のターニングポイントのお時間です。この番組は毎週素敵なゲストをお招きして反省を伺いながら、その方のターニングポイントでどんな出来事があり、何に気づき、どう行動したかをお聞きしています。毎回語られる様々な人生好転ストーリーの中から、ラジオを聴いてくださる皆様の生き方のヒントにしていただきたいとの思いからお届けしております。本日は岡山のシンガーソングライターしおんさんにお越しいただきました。しおんさん、こんにちは。こんにちは。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、しおんさん、今回ね、はい、ちょっと初対面なんですけど、はいはい、今日、今この放送自体は収録っていうことで、はい、させていただいてるんですが、本日あれですよね、夜からライブがあるんでしたっけ。はい、ライブがあります。はい、どちらでされるんでしたっけ。今日は、はい、JB カフェライブというものがジョイチャペルというところであります。うるま市の方ですね。うるま市の、確か住所はうるま市金華団156-1562-1という場所なんですけど、はい、もし、まあ、今ツイキャスで見ていただいている方は、お時間ある方はぜひぜひしおんさんのライブの方行かれてみてください、はい、19時オープンの19時半スタートで行ってます。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします、はい、しおんさんが今、どういう活動をしているっていうのも含めて、はい、自己紹介ちょっとしていただけると嬉しいです。はい、岡山県シンガーソングライターをしています、しおんです。今大学3年生をしながら、岡山県のライブハウスとかイベントとかで、はい、ピアノの弾き語りをしています。はい、で岡山を中心にされているということですね。そうですね。で Facebook でちょっと見たら、はいはい、初県外、初沖縄でしたっけ。そうなんですよそうなんです、ね、この岡山県の外でやったことがなくて。あ、そうなんですか。で、縁あっていきなり沖縄に飛んできちゃいました。どうですか、沖縄。めちゃくちゃ海が綺麗でした。はい、あと お肉も美味しいですね。あ、本当ですか。とてもたくさん食べてます。良かったです。もう滞在中はいっぱい楽しんでてください。はい、はい、しおんさんね、まあ、今アルバムも出されているんですけど、はい、こちらの方が未来へのさよならということで、はい、僕ちょうど、まあ、昨日ね、視聴させてもらったんですけど、はい、私色っていう曲がすごく声の出し方とか、はい、メロディーラインとかすごく素敵だなと思って、はい、一発であの曲でちょっとファンになりました。 ありがとうございます、はい、ぜひぜひちょっとこれを聞いてくださってる方もネットでもね、いろいろ探せますので、ぜひ辿ってみてください。で、この番組はですね、はい、人生の転換期、まあ、お若いのでなんですけど転換期ってあれだと思うんですけど、でも、はい、歌手を目指したとかね、まあ、いろいろあると思うんです、はい、で、しおんさんの、まあ、今の活動につながる大きい転換期ってどこにあったと思います。それはやっぱりこの CD を作った時ですかね。この CD が3月25日に発売したんですけど、はいはい、そこからなんかシンガーソングライターとしていろいろところでライブをさせていただくようになったので、うん、そこかなっていうふうに思います。もともと歌手は目指されてたんですか。いや、もともとは全然、まあ、なんか好きで歌を歌うとか、歌を歌うことは好きだったので、はい、歌を歌うとか、あと大学の軽音部でちょっとコピーバンドをしたりとかっていうことはあったんですけど、でもシンガーソングライターとしてはもうこの CD を出したことがきっかけでやろうっていうふうに思いましたね。今までそういう活動してなかったのが、まあ、ライブでね、はい、あちこち回るっていうのもね、すごく大きい、はい、転換期だと思うんですけど、はい、そもそも自分からなんかアピールしたんですよ。あ、そうですね、12月の末に、うん、なんかちょっと大学卒業までにちょっと形として残したいなみたいな音源、うん、なんかいつかできたらいいなみたいな感じで少しちょっとつぶやいたんですよ、はい、そしたら1月末にその CD 作成プロジェクトみたいなドーンって計画が来て、SNS でつぶやいたってことですか。いや、私のおじさんが、はい、ちょっとそういうなんか音楽とかやってる人で、はい、その人につぶやいたらつぶやいたって本当にこれ雑談みたいな感じでつぶやいたってこと。普通になんかちょっと作ってみたいなみたいな思ったら、1月の
18、私の誕生日だったんですけど、うん、その日にいきなり長文でお誕生日おめでとうっていう LINE とともにわーって送られてきて、びっくりしたでしょうね。あ、はい、みたいな。3曲しかないけど7曲入りのアルバムを作るって書いてあって、そこには4曲どうするんだろうと思ったら、週に1回曲を提出してっていう。ハイペースですね。あ、そうですね。ですよね。でそれまで曲もそんなに作ったことがなかったので、曲作るってどういうこと歌詞の書き溜めもないですし、コードもよくわからないし、それで作らなきゃいけない。で締め切りは絶対守らなきゃいけない。もうそこで多分提出できなかったら、はい、切られると思ったので一生懸命作りました作れるんだやっぱりね。いや、そういう作れるっていうか、まあ、人って追い込まれたら作れるらしいですね。すごいですね。やっぱりお持ちの才能がね、やっぱりそこでね追い詰められて開花したようなところもあるんですかね。そうなんですかね。いや、でも本当に怖かったですよそうですね。締め切りプロの世界ですからね。はい、そうですね。すごい。でやっぱりプレッシャーの中でそういうアイディアとかって思いっていうのは湧いてくるものなんですか。はい、そうですね、うん、でもやっぱりなんか曲 をなんか歌いたいと思ったのが、誰かのためにとか、なんか誰かの勇気、うんうんうん、一歩踏み出す勇気になったらいいなとかっていうのは前から思っていたので、うん、それをまあ具体的に文字に起こして、うん、あとまあよく歌が好きで鼻歌とかを歌うんですよ、ね、もういつでもどこでも歌っちゃうタイプなので、それをちょっと組み合わせて曲にしたっていう感じですかね、うん、なるほど、はい。まあ、普段からそういう、ね、習慣だったり、まあ、あの歌に、ね、うん、自分から溢れてくるものっていうのがやっぱりあったから、うんうん、あのそういう形になってたと思うんですけど、はい、もうその曲、まあ、アルバムの話が出たので、はい、早速ちょっとね、そのどういう曲なのかっていうのを聞いてみたい、お聞き、はい、ね、あの放送を聞いていただいている方にお聞きいただきたいんですが、はい、おすすめの曲って何ですか。そうですね、まあ、でも私色は、うん、結構最初に作った曲なので思い入れはあるかなというふうに思いますね。はい、私色、まあ、あの意味、歌詞の意味は、はい、なんかまあみんなそれぞれ違って個性があって、それぞれの色を持ってるけど、その色でみんな輝いていったらいいんだよっていう、まあ、個性を大事にした思いを込めた曲になってますね。なるほど、はい。じゃあ早速それを、まあ、聞いていただきたいと思います。はい、しおんさんの、未来へのさよならのアルバムの中に入っている、私色です。どうぞ。そのままいきます。はい、じゃあ CM 明けで、一旦今曲流してるということで、はいはい、で CM 行って後半ということになりますけど、はいはい、CM から流します。はい、あなたの広告、街中で大きく宣伝してみませんか。伊佐交差点近くの大型ビジョンデジタルサイネージなら、交通量の多い国道58号線沿いで PR に最適です。毎月1万円から掲載可能。広告内容も幅広く対応しています。お問い合わせは 934-1111 クレド株式会社まで。お母さんの幸せ、それは家族の幸せ。心からの手当てで、心からの医療を。アイレディスクリニックは小さな命を守るために、早産ゼロを目指します。はい、軽自動車の時代、ゲーガマンドイビンド、長浜モーター、鈴木の新型ソリオカ、ゲーガヤッシャイビンド、長浜モーター、宜野湾中古車街道ど真ん中、黄色い建物が目印、軽自動車のスーパー長浜モーター。繁栄軍師純也の人生好転ラジオ後半です。前半ではですね、しおんさんが、おじさんの前でふとつぶやいた本当に雑談みたいなところでつぶやいたのがきっかけで CD デビューまで果たしてしまうっていう、はい、もう引き寄せの達人ですよね。でそういうお話を聞いたんですが、実際あの CD デビューしてみて、はい、その後やっぱり生活とか、活動的にいろんなものが変わったと思うんですが、どういうふうにやっぱりあの変わっていきました。まずあのライブの本数がすごく増えましたね。ほう、今まではあの妹と一緒に、なんかショッピングモールで歌ったりとかっていうのはあったんですけど、はい、そうなんですか。はい、でも CD を出してからも一人で弾き語りでライブをするようになりました。うん、
ましたね。月に2本ぐらいのペースで。結構あれですね、もうあの大学生ですよね。あ、はい、うん、あの学生活動もしながらやっぱりそういうアーティストとしての活動も続けているということですね。はいはい、うん、やっぱりあの外歩くときなんかあのみんな、あ、しおんちゃんだとかってあの声かけられること多いですか？いや、それはないですね。そうなんですか。はい、基本イヤホンして下向いて歩いてます。芸能人みたいにこうやってサングラスとかやってるんですか？いえいえ、全然何もしてないです。あ、そうなんですか。あのこれね、あの活動してて、はい、あの人の関わりなんかもやっぱり変わってくると思うんですけど、まあ、お友達関係からそれ以外の友達っていうのもやっぱり増えてくると思うんですけど、どうですか？まあ、ライブハウスの方とは仲良くなって、あの結果自分がライブハウスでアルバイトを始めちゃうっていうこと、そうなんですか。とか、うん、あとはあの音楽関係の方の知り合いとか、あのライブをあのライブハウス以外に、うん、あの災害復興のイベントとかにも呼んでいただくようになって、そうなんですね。はい、そちらの関係の方とも知り合いになったりとかがありますね。あの先ほどね、前半の方でも、誰かの力になりたい、はい、で誰かの救いになりたいっていうことがやっぱり、はい、あの思いの原点の方にあるということなんですけど、はい、やっぱりその歌詞の、まあ、他の曲にしてもやっぱり、はい、あのそういう思いとかっていうのもやっぱりベースにあるということなんですかね。はい、そうですね、うん、やっぱりあの人と人が助け合うとか、うん、そういうところを大切にした歌詞とかもありますね。うん、でしおんさんははい、これから、まあ、例えば活動としてどういうところを目指しています？はい、今年の、6月に一応ワンマンライブをさせていただいたんですけど、うん、そうなんですね。でも、その1年後にまた、うん、ワンマンライブができたらいいなと思って、でその時には、まあ、集客500人を超えてるようなワンマンライブをしたいなというふうに一つ思ってて、うん、でもう一つは、まあ、今回沖縄をきっかけにもっとなんか全国でライブをしていけたらいいなっていうふうに思うようになりました。うん、なるほど。はい、これライブってあのしおんさんピアノで、はい、あのギターの音もあの聞こえたんですけど、はい、バンドみたいな形があるんですか？あ、ギターは、はい、あの妹が弾いてくれてたりとか。そうなんですか。はい、あとドラムとか何曲かは、うん、いとこが楽器を演奏してくれてたりとか、高校生の時に一緒にあの友達とバンドを組んでたりしたんですけど、うん、その人たちが広島からレコーディングのために岡山に来てくれて、うん、録音してくれたとかっていうのがあるので、一緒にライブ行けるかって言ったらまあ分からないですけど、うんうん、まあでも一緒にできたらいいかなとは思います。そのつながりって面白いですね。そうですね。まあ、ご家族とか、まあ、兄弟とか、はい、あのね、あのいとこさんとかっていうのはあれですけど、あの他府県に住んでる、ね、はい、あの仲間がこういう支え合うっていう、はい、そのつながりって面白いと思うんですけど、うん、こういうね、あの今までの経験の中でそういうつながりってやっぱり、はい、あの多かったですよね。そうですね、あのなんか私いろんなところに手を出すというか、はい、あのいろんなことに興味があって、あのボーイスカウトをやってたりとか、はい、あのボランティア行ったりとかっていうことを結構言ってたので、そこのつながりでつながった人とさらに紹介してもらってみたいなので結構バーって広がっていたりはしてました。ボーイスカウトでアウトドア結構好きなんですか？あ、キャンプとかしますね。なんか色がすごい白いから、なんかあのライブやってるとなんかインドア派なのかなと思ったんですけど、はい、あでもアウトドア好きなんですね。テントとか立てちゃいますし、野宿もしたことありますし、飯盒とかでご飯炊いたりとか、飯盒とか、はい、すごい、あ竹とかカンカンとかでも空き缶とかでもご飯炊いたりします。すごい、もうサバイバル OK ですね。サバイバル、そうですね。また新しい魅力ですね。なんかあのプロフィールの方、しおんさんの、はい、公式サイト、はい、ちょっと見させてもらうと、はい、プロフィールの方で、ペットとかね、はい、好きで、何キロでしたっけ？25キロぐらいの亀でしたっけ？あ、はい、
なんか大きい壁、家に今27キロになっちゃったんですけど。あ、でかいっすね。すごくでかいですね。何ガメなんですか？ケズメリクガメっていう。はわかんないですね。あ、多分動物園とかにいる、はい、なんかちょっとゴツゴツした、はいはいはい、あの子供なんか乗るような感じの。あ、そうですそうです。ああいうのが家にいます、はい。室内で飼ってるんですか？冬場は家の中にいるんですけど、お祭りの時に金魚すくいとかする水色の大きいたらいあるじゃないですか、はいはいはい、うん、あの中に収まってます。夏場は庭を歩いてます。なんで亀を飼おうと思ったんですか？あ、うちの父が大好きで、こういう亀、あ、亀、爬虫類系が大好きで、で昔3匹ぐらいいて、なんか首が引っ込まない水ガメとか、あとなんか小さめのカメとかも結構いたりして、はい、はい、あ、そうなんですね。すごい、あの、いろいろ動物が好きな、ね、はい、感じなんですけど、他にもね、ペットを癒しちゃったりとか、はい、あの、やっぱり動物が好きな人って、はい、なんか愛情あふれてる感じです。そうですかね。そうですね。なんかあの爬虫類だけじゃないで、ジャンルも、あの、あれですね、猫ちゃんも飼ってるんですけど、はい、犬と猫と飼ってます。犬派猫派に分かれてなくて両方飼ってるってことですね。両方ですね、どっちも可愛いです。可愛いですね、はい、素晴らしいですね。もうハムスターも飼ってたりしました。あ、そうなんですか、はい、なんかあれですね、捕食される方とされる側っていうイメージがあるんですけど、はい、それが全部がね、はい、あの、共存してるっていうのが、はいはい、なんかシオンさんのなんですか、世界観がなんか現れてるような感じですごく面白いなと思うんですけど、沖縄にね、あの、はい、今回初、はい、沖縄県外ということなんですけど、はい、あの、今回の、ライブをきっかけで、はい、今後また呼ばれる機会も多くなると思うんですけど、はい、どんなですか？呼んでいただけたら嬉しいですね。はい、いや、本当に沖縄美味しいものたくさんあるし、あ、景色も綺麗だし、海でキャンプもできますしね。あ、できますね。で、この今回のこの JB、カフェっていうのは、はい、チラシをちょっとね、イベントのを見ると、はい、いろんな、アーティストさんなんかも、あ、はい、あの、出られてると思うんですけど、はい、その方たちとも今回初めてお会いするような感じですかね？いや、ラップをされてる方とは岡山県に1回来られたことがあって、そうなんですね。それで知っていた、で、その方が、はい、あの、今回こういう場を用意してくれたっていう。そうなんですね、はい、やっぱりその時にやっぱり、その方がシオンさんと会って、はい、やっぱり音楽に対してもまたシオンさんの個人の在り方とかにも、まあ、すごく響いて、そういうご縁がつながったと思うんですけど、はい、今後、あの、例えば、沖縄県内県外含めて、はいはい、どういう活動で、まあ、あの、行きたいと思います？もう全国呼んでいただけたら、どのような形でも歌わせてもらったらっていう感じでは。じゃあ例えば、はい、この放送とか、はい、しのさんに、はい、ライブに来てほしいとか、はい、オファーするときっていうのは、はい、どういう、手順で申し込めばいいんですかね？もうツイッターとか、はい、あとはあのメールの方に問い合わせてもらったら。あ、本当ですか？公式のインスタグラムにはメールアドが載ってるので、はい、そちらの方、公式サイトの方にも連絡先は載ってます。あ、はい、あ、はい、載ってます。あ、そしたらじゃあそちらの方も、あの、僕の、YouTube チャンネルの、はい、概要欄の方にも、あの、しおんさんにつながるのをざーっと全部、はい、はい、あの、はい、並べて貼っときますので、はい、ありがとうございます。ぜひぜひ、あの、この放送を聞いてくださった方は、しおんさん、すごい先ほど曲も聞いていただいたと思うんですけど、すごい素敵な、歌を歌う、これからの、活躍が期待されるシンガーソングライターですので、ぜひぜひ応援していただきたいと思います。ね、しおさん、今日、はい、まあ、ライブがあるということで、あの、はい、お忙しい中、本当、はい、今日来ていただいて感謝です、はい、ありがとうございました。また滞在期間中、また沖縄を、あの、いっぱい楽しんでください。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、この番組の内容はリッスンラジオというアプリを使って、世界中どこにいてもリアルタイムでお聞きいただきます。放送局 FM 宜野湾から番組名をたどってご登録ください。
先ほども申しましたが、繁栄軍師のホームページや YouTube 専用チャンネルにも、本日のゲストシオンさんに関する情報へのリンクを貼っておきますので、YouTube で繁栄軍師で検索されてみてください。繁栄軍師純也の人生好転ラジオ、本日のゲストは岡山のシンガーソングライターシオンさんでした。また来週お会いしましょう。さようなら。社長だったらもうすぐ伝わりますね。すごいです。ああ、でもこの子供の時から鼻歌ってやっぱすごい素敵な声されてるじゃないですか。うん、で表現力っていうのも深みがあったりとかするんですけど、やっぱり。